NATO= 北大西洋条約機構の加盟国がアフガニスタンに展開した部隊について、アメリカのトランプ大統領がアメリカ軍以外は最前線にいなかったと発言したことを受け、イギリスのスターマー首相は侮辱的だと反発しました。And so I consider President Trump's remarks to be insulting and frankly appalling. トランプ氏は22日、アメリカの FOX ビジネスのインタビューで、NATO をめぐって我々が必要としたことはないとした上で、2001年の同時多発テロ後にアフガニスタンに展開した部隊について、アメリカ軍以外が前線より少し後ろにいたと述べました。これを受け、イギリスのスターマー首相は、457人のイギリス兵が命を落とすなど多大な犠牲を払ったとした上で、私だったら間違いなく謝罪するだろうと強く反発しました。